皆さんこんにちは、カズシーズチャンネルの時間がやってまいりました。おお寒い。今日はね、東京でも結構寒いんですけども、まあ連日ね寒い日が続いてるんですけども、予告してた通りに今日は福島県の方にね行くことになりました。はい、福島県の福島県が生んだ偉大なる達人、全日本3連覇、はい、一時代を築いたもうここまで言ったら察しのいい皆さんならもうご存知かと思いますけども、そうです、あの方です。あの方に今日はお会いするために福島県に行くということで、はい、今回のことで、新曲新会の緑代表にはね大変お世話になりまして、本当にありがとうございました。はい、まあ移動距離は300キロぐらいで、まあ順調に行けば3時間半とか4時間ぐらいかなで行くとは思うんですけども、渋滞とか怖いんでね少し早めに出て行こうと思います。子供の頃から噂は聞いてたんで、もうね会うのが楽しみでしょうがない、はい、遠足に行く前の日のような気分です。はい、それでは行ってみよう。いやーね、ついにこの日が来たかなーっていう感じですね。感慨深いっていうかね、まあ同じ同郷の本当に同じ町で、近所なんですよね。すごく近所で、まあ10分15分ぐらいのね距離に住んでて、子供の頃からすっごい噂は聞いててですね、まあ本当に会うのがね、今まで44年生きてきた中で初めてなんです。はい、まあね本当に偉大なる先人、偉大なる達人、はい、同じ同郷のね先輩に会うのは本当楽しみでしょうがない。でいろいろね、まあ電話したりして、まあ緑代表ともね連絡取り合ったりとかして、まあその達人の方ともね連絡取り合って、こうもうついに今日この日を迎えたということなんですね。はい、もうね本当楽しみ。あとはね、渋滞がしていないかどうかっていうね、その心配があれなんですけども、まあ雪の心配はねもう多分大丈夫だとは思うんだけどな。でもちょっと福島県のね中通りっていう方なんで、雪がね結構降る方なんですよ。だからね、まあ念には念を入れてスタッドレスタイヤを履いて、はい、行くわけです。はい、まあね今回は全日本3連覇、はい、三世時代を築いた達人、三平刑事社のとこに行ってみます。はい、今ですね、東京から1時間ちょっとかな走ったところの、これ群馬県かな、群馬県の佐野サービスエリアに、来て一旦休憩してるんですけどもね、途中高速道路の情報を見たら福島からねなんと、
ノーマルタイヤは通行禁止という情報が出てたので、スタッドレスタイヤを履いてきて本当に良かったと思います。はい、今回ねこうやって三平社にお会いしに行くことになった経緯というかね、もう説明しますと、まあ、前回その新極新会の緑代表とね会っていろいろお話をした時に、宮本さんどっちの出身どちらですかみたいな話になって、まあ、僕福島県ですって話したら、ああ三平シャンと同じですねなんて話になって、あそうなんですよ、ね、もう三平シャンはもう僕が子供の頃がねすごく噂というかその逸話とかねすごく聞いてたんで、いろんな方からもうすごく地元ではもうものすごい有名だったんですよ。もう地元の有名人っていうかね、地元の達人っていうかね、こんな人が僕の地元からいるっていう話を、ね、すごく聞いてたんで、まあ年代的にはもう全然ね上なんで世代は違うんですけども、もう三平師範はもう地元で有名な、達人か極真空手のすごく有名な達人ということでね、まあもちろんね地元だけじゃなく三平師範は三世時代っていうね一時代を築いた、もう空手界全体を見回してもすごい達人で有名なんですけども、はい、そんな達人が僕と同じ地元にいるということで、すごくね子供の頃は三平師範を目標にしてね頑張ってました。はい、で僕自身も、プロレスラーをね目指してこういろいろトレーニングをしている時に、極真空手、多分三平師範の分身部かなんかなのかな、まあ いわきのね極真空手の方に何回かね稽古に行かせてもらったこともあったんですね。はい、まあそのうちも馬場さんからスカウトされてもう完璧にプロレスの世界に入ってしまったんですけども、はい、そういうこともあって三平師範とはね本当に一度会って、ちゃんとねお話をしてみたかったんですね。はい、同じ地元に地元出身ですけども世代も違ければね、あれも違う何も違うんで、まあ会った時一度もなかったんですね。なのでまあ今回はねすごくいい機会だということで、緑代表の方からぜひ会ってみたらどうですかって、同郷だったら喜ぶと思いますよなんていうお話を、していただきまして、よしと僕もね覚悟を決めたというか、一歩踏み出す勇気を出して三平師範のところにねちょっと調べて電話をしたんですよ。はい、電話をしたら心よくね会っていただけることになりまして、まあそんなね同郷のそういう後輩がいるんだったらぜひね会ってくれるということで、もう本当にね お話しした感じでもすごくね素晴らしい方でしたし、家もねすごく本当近いんですよ。実家ね、前の実家、今はねまた違うところなんですけども、東日本大震災で、原発被害があって、そこからもう帰還困難区域として、帰れない場所になってしまったんで、今はねそこはないんですけども、そこの前のそこの帰還困難区域だったとこは、三平師範の、実家からすごく近かったということで、いろいろねやっぱりその接点があったんですけど、今までその交わることがなかったというか、お会いする機会が全然なくてですね、まあ今回本当にねいい機会で、僕も自身もすごくドキドキワクワクというかね、遠足に行く前、修学旅行に行く前のようなね気持ちでねいて、もう今日ね早起きしちゃってですね、まあいろいろ準備してね、まあサインとかももらおうかななんか思っちゃってね、はい、いろいろね楽しみにしてます。はい、まあ東京から3時間から4時間ぐらいのね、まあ小旅行といったらあれなんですけども、まあ事故がないようにね気をつけてこれから迎えたと思います。はい、今途中休憩で那須高原のサービスエリアで、お昼休憩にしたいと思います。ちょっとねチラチラ雪が降ってきた。
はい、福島県に入りました。はい、ここはあだたらサービスエリア。はい、ここでちょっと休憩して、ここからだいたいもう1時間かかんないぐらいなんでね、小休止をして向かいます。雪が積もってる。